インターネットをご覧の皆様、こんにちは。おっさんですが、ヤングです。今日もネチケットに気をつけて頑張ります。さあ、ちょっと硬いですか？ちょっと硬いですか？そんなつもりはなかったんですけどね、出ちゃうんですかね。自分でも分かってたんですか？いやお前がなんかそんな感じ、なんかこいつ今日家庭なみたいな感じのムードを出すからや。本人は至ってナチュラルにやってるつもりではあったんですけど。ということで、今回はですね、ゲストの方おいでいただいてますが、当チャンネルにとっては珍しい異色の方。そうです。そしてこれはコラボって言っていいのかなみたいな感じになっておりますが、パチプロの方、あのね、男前なんですよね。ということで、いろいろありますが、早速今回のお客様紹介したいと思います。わーさんでございます。どうも、わーさんです。よろしくお願いします。やってきました。いやー、ちょっといきなりハードル上がりすぎたね。もう帰ろうかなと思いましたね。もうハードルが高いんで。遠くから来たんでしょ、わざわざ。いや、もうよろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、わーさんは、はい、一応ね、あの本名と出身地が非公開そうですね感じになってるんですけど、まあ多分予想ですよ。予想っていうか多分当たってると思うんですけど、出身地は西の方や、はい、そうですね、大体大体西の方や、はい、まあ西っつっても広いんですけど、多分西の方、はい、そして年齢が、89年生まれ。90ですね。そうですね、けど89年の年ですね。ってことは33になりましたね。はい、33。はい、おっちゃん今年56やね。いや、もうなかなかね、若いって言われる時がないんで。そのもうヤングさんとか若いって言われることないや。あんまないですね。マジで？あんまりないですよ。どういう世界で生きとんのかな。どっちかというと年下の人と絡むことが多いんで。マジで？おっさん多くないですか？YouTube 関係は年上の方が多いかなって感じですね。ああ、なるほど、はい、なるほど。二人はどんな感じの付き合いというか。あの、だから会うのが、はい、今日で2回目です。2回目。え、2回目なんですか？2回目だよ。え、なんか、その僕の友達から僕の写真をもらってて、友達から写真、どういうこと、どういうこと、仲良さげな写真が来てて、なんか見ましたっけ。こんな写真が送られてきてます。はい、そうだ、そうだ、ありましたね。これありましたね。俺全然忘れとったけど、これがだから去年のね、あれ年末だよね。年末でしたよ、はい、さ、初めて会った時や。そうなんですよ。初めて会ってこんなに打ち解けてますからね。すごいよ。そうなんですよ。なんか白髪のなんか熟女と若いツバメみたいなやつ。アフターみたいな。アフター、アフターなのかな。ホストの入れ込んでて白髪のババアが、ね、たくさんシャンパン入れたからアフターいいかなみたいな。どう、力ババアになったんや。ババアではないやろ、ね、2人はね、大の仲良し。そうですね。意外でしたよ。とっても意外でした。ヤングさん人抱くなんてあんまないですから。多分この写真撮るまで、二言ぐらいしか変わらない。そうですね、確かに。なあ、はい、そんまそうですね。じゃ流れであったよ、なんか。まあそれはそれとして置いときまして、はい、まあワーさん、パチプロですよね、はいはい、だから、まあ、あの YouTube でそのパチプロ的な動きをやって立ち回りとか、はい、まあ、その期待値を追っていく感じの活動はもちろん見たことあるんですけど、これによりますと2012年にパチプロに、そうですね、2012年ぐらいにパチプロになったんです。ってことは22、そうですね、ってことで、ね、22、23ぐらいで、はあはあ、きっかけってあるんですか。きっかけなんですけど、まあ、その一番初め僕18で結婚してて、あはは、で今、まあ、現在あの妻いるんですけど、はいはいはい、再婚してるんですよ、はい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 、でその第1回目の結婚の時に、おうおう、もうパチンコスロットにのめり込みすぎて、あ、でもめっちゃ借金作ったんですよ。あ、じゃ あ, あのゴリゴリの純粋な養分、純粋な養分で、もうその時入れ込んでてボコスコにやられてたんですか。ボコスコにやられ、スロットですか。あの SE って分かります、北斗 SE。 あ、北斗セって呼んでたやつね。あ、そうそうそう、4号機の北斗がいろいろあってダメになって、その後もう台数なんかごっそりハモゲになっちゃうから、そうそう、あの車乗ってるやつです。そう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 です、バットがなんかジープに乗ってニャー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 、全然出まへんやみたいな、北斗じゃねえって言ってた。いや、北斗の剣、そうそう、 あれにドンハマりしたの。そうです、あと番長の初代とか。あ、なるほど。じゃあまあ4号機、まあそうか、そうですね、まあそのめっちゃ昔の人
のスロット打っとる人からしたらもうなんかあんまおもろないって言われとった時代に突っ込んでいったんですよ。でめっちゃおもろいやんって言ってハマっていって、まあ、仕事してたの？仕事してましたね。サラリーマンしてて。あはあ、はい、まあ、だけどサラリーマンだけどもうスロットの方が面白くなっちゃって。そうですね。もう消費者金融 もう上限までバン借りたり、はいはいはい、何社も借りてもうぐるぐるもう回らんくなって思って、冬も回らん状態になって。もうパンクや。そうですそうです。でまあそれがバレてしまって。あ奥さんに？そうです。でまあ離婚という形になったんですけど。あでまあもう背負うもんもなかったんで、なくなったんでまあもうとりあえず会社辞めようみたいな。あなるほどなるほど。そうそう、もう一旦自由になろうみたいな。辞めてでスロットとかパチンコとか打って、まあ、もうちょっとだけお金あったんで、まあ、辞めたら退職ちょっとだけ退職金みたいなのもらったんですよ。返せよこれもらったんですよ。ほんで、まあ、そこでもまあぶち込みに行って返さんと退職金をもらって返してないでしょ。それが自分の立場。俺はあの俺があの消費者金融全部金返せたのは35の時 の結婚の祝儀で全部返してたから、結構似てますね。でも、はい、大丈夫よ、大崎さんまだあるから、はい、あそうなんですか。新たに借金を重ねてますから。あそう、ね、じゃあ聞いたら僕じゃあクズ人間まっしぐらじゃん。まっしぐらやって、でまあもうなんかなんせパチンコとスロットに仕返ししたいみたいな思って。ああなるほどなるほどなるほど。そうそう、でまあネットを、まあ、探してパチンコの勝ち方とか普通に調べてちょっとなんか動画とか出ていったりして、はははは、じゃあなんかまあそのパチンコのデータ取り募集みたいな。あ打ち子、うん、そうです。その時から僕は打ち子っていう概念知らなかったんで、おうおうおう、パチンコのデータ取るだけでお金もらえるってやばいなみたいな。おうおうおう、でそれに面接行って、ほんでなんかまあ、なおうおう、でプロのその指示された台を打ってお金もらえるんやでみたいなのを教えてもらって、おうおうおう、でそっからですね、スタートは。じゃあ打ち子になることで勝ち方の理屈なりなんなりをこう、まあ、体で覚えてったっていうか。そうです、そんな感じです。そう、打ち子的なやつどれぐらいやってた？打ち子はトータル多分1年半から2年ぐらいの間だと思うんですね。日当どれぐらい、時給1300円ぐらいだった？いえ、そんなないですよ。あ、ないや。そんなないです、ね、ないわ。僕らのところは休憩したら、まあ、一番初めは8000から始まるんですけど、おうおうおう、でなんか10回行ったら8500に上がるみたいな、そういうシステムをやったんですよ。なんかまあそんな感じですね。出勤スタンプみたいなんで8000か8000、そう、はい、8500円になったの。そうそう、で休憩先区で、まあ、最終1万ぐらいまで行って、おうおうおう、でまあもう休憩せんかで1万500円もらえるんで、おうおう、僕はもう休憩せんと1日ずっと分回してましたね。なるほど、はい、それまあどれぐらいのニットあったんやろね。2万ちょいぐらいはあるんですか？あ、期待値で言ったらけど2万ないぐらいやったんちゃうかなと思うんですね。なるほどね、はい、ほうほうほう。それ何人ぐらいでやってたの？その親方はどれぐらい人使ってたの？親方はエクセルですね。ああそういうことか、はい、あ関西の。そうです、エクセル。その時だからエクセルに属してるっていうことを認知してないままエクセルにおったんですよ。おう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 。で後にそのエクセルにおったっていうのが分かるんですけど。おうおう、最大の乗り打ち軍なんや。そうです、エクセルにいましたね。そういうことか、はい、あだんだん分かってきた、分かってきた。え、ほいでまあいろいろあると思うんだけど一本立ちするわけでしょ。エクセルはまあ一旦やめたんですよ、うん、そろそろサラリーマンせなあかんなみたいなのが、あなんかパチンコスロットでいつまでも仕返ししたいって思っとったんですけど、うん、打ち子やったら一生仕返しできんじゃないですか。まあなそうね、けどもう難しいとこではあるけどな。まあまあその周りの友達にもなんて変なことすんなやみたいな。あ、お前ええ加減ちょ真面目になんかあのええ加減、いやそうよそうよ、周りからしたらそんな信じられんじゃないですか。パチンコ売ってお金もらってみたいな、そんな生活ありえんやろみたいな。おうおうおう、でまあそういうのにまあちょっと流されて、やっぱり就職せなあかんかって就職したんですけど、うん、あしたんや。そうけどやっぱり続かんくて、おうおう、向いてないなみたいな。おうおうおう、でまたそのエクセルじゃなくて他のとこ探して、でまたあの軍団に入ったわけなんですけど、おうおう、まあ、そこの軍団が九州から来た軍団やって、おうおう、もうめちゃくちゃやり手やったんですよ。あで そ, こでそれは何だろう、やり方が上手っていうか。そうですね、もうほんまに何ていうか荒っぽいんじゃなくて、九州から、うん、その愛知行ったり大阪行ったりみたいな、もうめちゃくちゃ、まあ、計算して計算して その一番効率がいいとこ良さそう、まあ、情報網が一番大事なんやろうけど。そうそう、でたまたまその僕の地域におる時に、まあ、長打をしてもらって、うん、で軍団入らせてもらって、うん、でまあその人数がそんなに多くなかったんで、うん、みっちり教えてくれたんですよ。あなるほどなるほど。エクセルの時って、まあ、その何百人何千人っておる中の一人なんで。そうだよね、うん、そんな教えてくれないんですよ。おうおうおう、まあ、やることやっとったら給料上げるよぐらいのあれなんですけど、おうおうおう、まあ、少数精鋭みたいなチームやったんで、おうおうおう、もう1から10まで全部教えてもらってみたいな。あその時にまあ理屈とかこういうことかとか、まあ、そのエクセルにいる時だけはただ朝からままで打って1万だったけど、
あ、これこれこういうことでこうやってこうなんてお金が利益が生まれるんだみたいな釘の見方とかも。そうですね、釘の見方とか当時あの AKB っていう台があったんですけど、はいはいはい、大人気やったパチプロにはね。 でもめっちゃ球増やせるんですけど、うんうんうん、まあ、それの理屈とか教えてもらってめっちゃ面白ってなってあ、何これみたいな。そうか、エクセルの頃だったらウォーミーメインとかだったらひねりとかは、あ、もうなんかね、まあ、エクセルってその技術のスキルの差がもうチームによって全然違うくて、うんうんうん、僕の入ったチームっていうのが、まあ、そんななんか長いことやってないチームやったんで、あ、スキルがそう言ったらそんな高くないレベルはそんな、うんうん、AKB もあったんですけど、うん、もうこれが解読不能やみたいな、うん、その解放パターンが分からんみたいな、だからパターン読んで、ね、外して、ね、増やしていくのがあれの醍醐味っていうか、そうそうそう、肝だと適当にやっといてみたいな感じだったんですけど、うんうんうん、もうその理屈を完璧に教えられて、うんうんうん、そこのチームでは、うん、だからうわ面白いみたいな、そっからもうまたのめり込んでもて、はあはあ、だから依存症は抜けてるんですけど、その、はあ、その中毒ではないんですけど、うん、これパチンコで稼ぐ中毒みたいになった、はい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 、違う中毒に、そうそうそう、おもろみたいな、はあはあ、それはあのええもんな、あのお金が減らない依存だから、そうそう、増える依存だから、でそっからもう勝ち方がもう完全に理解してしまって、うんうん、じゃあまあここの軍団におる意味がないなってなって、自分でやった方が儲かるやんみたいな、そうかそうか、感じで抜けたんですけど、はあはあ、ウイシネみたいだ、本当やな、本当やな、一本取れるよ取れますか、かっこいいもんな、あ、主演でいけるよな、すげえ。それでじゃあやめて、そうですね、その後はどうしたの、その後で、あのもう一人、あの実際に行った軍団親二人でやったんですよ、うんうんうん、同級生のことをやったんですけど、うん、その子がめちゃくちゃその人脈というか人を集めてくるのめっちゃうまかって、うんうん、で最初二人でやったんですけど、三人になって、うん、でまたやめてとか、うん、また3人になってみたいな繰り返していくうちに、うん、もう友達の友達とかもその2位としたやつ全員集めようぜみたいな、ああああああってなって、もうどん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 こう友達の友達とか伝っていって、それはまあその状況的にもまあ打てる台があった、あ、めっちゃ甘かったんですよってことだよね、めちゃくちゃ甘かったんで、うん、あ、そうなったらね、もう頭数だけ、ね、もったいない、もお金が落ちてるのと一緒だから、 そうだ、その状況が良かって、うん、見える人にはね、うん、だからピンを経験してないんですよ、そういうことか、はい、で稼げるようになりました、はい、どれぐらい稼げるよな、ね、めっちゃ僕運良くて、うん、最初ほんまにお金ない状態からのスタートで、うんうん、もうこれまあ金なくなったらもうやめたらええやんみたいな、まだ戻ったら良くないみたいな、なんかそんな軽いノリでやったんですけど、うん、もう負けることなく右肩上がり1ヶ月ぐらい行ったんですよ、ボーンみたいな、でやっべーみたいな、で最初3人でやってる時は多分50ぐらいはあったと思うんですね、うんうんうん、1人ね、はい、うんうん、やっぱでも俺そこも俺は俺の考えだけど、はい、そう呼ばれてる人だと思うよね、はい、そう、ああ、ご縁がない人はそこでなんか不月が続いたり、ね、やっぱりな、はい、なんかこれ厳しいとちゃうかって、とんとんいけるやんみたいになるのは、うん、やっぱ結果としてまあね、なんか俺はそういうのを呼ばれてるって、うん、呼んでるんだけど、それ人によるじゃん、ね、でご縁じゃんか、一種の和田さん自身も言ってるように本当運がいいでしょ、ね、うんうんうん、そうそうそう、運が良くて、まあ、3年間多分負けなしぐらいで行ったんですよ、はぁ、はい、1ヶ月その1ヶ月単位で見て、うんうんうん、負けなしでずっと続いて、まあ状況も良かったし、はい、月もあって、はい、まあ稼げた、ね、そうですね、それで、YouTube みたいなことに、はい、なっていくんだと思うけど、 それなんでそうなっ YouTube になったのは、うん、そのまあ、ピークほんま30人ぐらいおったんですよ、軍団、うんうんうん、30人ぐらいおったんですけど、まあ、その内部崩壊みたいなのにして、あ、なんかじゃあ人間関係とか、そうです、まあ、お金の、まあ、ややこしい、まあ、お金が取られたりみたいな、あ、そういうので一回崩壊したんですよ、で一回その、まあ、もう自分の見れる範囲でもちっちゃい軍団でやりたいみたいな、あ、もう一回ちょっとスモールサイズにして、でちっちゃいもう見れる範囲でもうやるんが自分に合ってるわみたいな感じでやったタイミングで、あの、まあ、YouTube 始めるんですけど、うん、そのもうなんかさすがに10年とかやってたら、うん、なんか毎日俺何してるんやろみたいな、あー分かる、まあ飽きるよね、そうなんですよ、その結局やってることは一緒だから、そうですね、なかなかちょっとあれで病むのはあるんで、ね、分かる、飽きちゃう、そうですね、もう1日のその勝ち負けにもう感情もなくなってしまって、そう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 、その頃の YouTube の状況ってどんな感じだったの、ね、もう言ったら遅いでって言われてるタイミングでしたね、はあ、もうその YouTube 遅いでみたいな、はあ、周りから、まあ、僕やるっていうのはその周りには言ってないんですけど、うん、YouTube やろうと思うけどどう思うみたいな、うん、まあ、やっぱ周りに聞いたらやっぱ遅いやろみたいな、はあはあ、もういっぱい、まあ、頭角を現してる YouTuber なんかいっぱいいたし、うん、その頃でだから和田さんから見てちょっとええなとかこういうのを見て参考になったとか、ああ、でチャンネルってどの辺のやつ、いや
ちゃけで僕のチャンネルっていうか僕が参考にしたチャンネルはないんですけど、うんうんうん、やっぱ自分がその見てたパチンコ系、例えば寺井拓さんとか、あなるほどなるほど、あの二郎さんとか、あジャンバリね、そう、うん、まあ、そういうやっぱスタイルを見て、うんうん、だからやっぱパチプロっておらんなみたいな、あーあーそうだね、パチプロでそのなんかちょっとアンダーグラウンド的な、うん、ほんまになんか第一線でやっとるやつっていないよなみたいな、ゴリゴリにそのまあ稼働の様子をちゃんと日常の中で見せていくみたいなやつはなかったんだね、いなかったんで、うん、でまあ、その自分は、まあ、一応第一線でやってたんで、うん、まあ、一回さそういうその何ですか、自分がめっちゃ負け組やったから、うん、もしかしたら負け組の人がやっぱ、まあ、やっぱ多いじゃないですか、あそうかそうか、そういうその負け組の人たちのためにもそう、ね、まあ、こういう方法あるんやでとか、そうそう、うん、で子供も家族もいたんで、うんうん、もしかしたらその一緒の境遇の人がおるかもしれない、子供も家族もおるけど抜け出せへんみたいな、おうおう、もうサラリーマンだけど、はい、もうあのやめられんみたいな、そういう人がもしかしたらおるかなと思って発信始めたって感じです。おうおう、初めどうだったんですか？初めは全くですよ、視聴回数ゼロのもうビクともしないんですよ上げた動画がでもう俺これ誰に向かって発信してるやんみたいなその現象が続いて、それ編集は自分でやってましたね、あ、はい、へえ、なんかがきっかけで跳ねたっていうか、そうですね、その、まあ、始めたんですけど、うん、まあ、そう視聴回数0とか1とかたまに10になったりしたタイミングでちょうどコロナが来たんですよ、なるほど、そうかそうかそうか、でコロナが来て2020年になったんや、そうです、3月からコロナが来てパチンコ屋も全部閉まります、うんうんうん、でもすることがなくなったんですよ、うん、稼ぎがなくなってしまったんですよ、うんうんうん、でこれはやばいみたいな、うん、けど時間はめっちゃ暇、うんうん、もうこれはもう YouTube にかけるしかないみたいな、あーなるほどね、かける時間がめっちゃ注げる時間が増えたんで、あーはーはー、でまあその YouTube でその今までの経験であったり全部をその、うん、トーク系だけでしのいだんですよ、はいはいはい、でたまたまその自分が一番初めにバズったなって思ったのが、うん、そのコロナ期間中に開けてたパチンコ屋があったんですよ、はいはいはい、その突撃とかされとったもんな、そうそうそう、うん、でそこの、そのデータサイトが、うん、まあ、公開されてるじゃないですか、うんうん、それを見て、うん、今どれぐらいで回ってるみたいな、あーなるほどなるほど、行ったらまずいぞっていう動画を作ってちょっとバズったんですよ、うん、はいはいはい、あこれがまあだから入ってる玉数と回転数で大体のまあクオリティは把握できるっていう、めっちゃ今店回収してるんやでっていうのを発信して、うんうんうん、まあやっぱりそのバズる時ってめっちゃ低評価つくんですよ、うん、ああなるほど、めっちゃつくんですよ、うん、でめっちゃついてめっちゃ心やんなんですけど、うんうん、けどめっちゃ視聴回数は伸びるみたいな、うんうんうん、でそういう時期がやっぱコロナ期でしたね、はあ、でそっからもう一回バズった時があの現役設定さんと令和さんのコラボ動画で名前上げてもらった時が第二バズりやった、なるほどね、それの方がでかかったんですけど、はあはあはあ、そっか初めからではなかった、初めからじゃないです全然、ね、だからまあコロナ それもね運だもん ね、 そうですね、タイミングがまあコロナはほんまにいろいろあったけど、うん、ねそれがなんていうのきっかけでいい感じになることもあればっていう話だもんね、はい、今だからチャンネルが18万人ぐらいですか、ね、18万、はい、縦いつ行った、縦はねこれ携帯見ていいですか、うん、見たら分かるんですけど、はい、2021年の2月10日なんで2019年の11月やから1年半1年3ヶ月ぐらいですね、早っ、このチャンネルはもうすぐ2年で今1年どれぐらい1年半ぐらいか、ゴールデンウィークぐらいに始めた、そうそうそう、1年9ヶ月ぐらいか、今8ヶ月か、まあね今よりもやっぱ僕そのやってる人が少なかったんで、あ言うよねそれはね、言ってそのまあ周りから遅い遅いって言われてたけど、うんうん、パチンコ系のそのちょっとコアな部分としたら早かったと思うんですよ、ああそういうことか、はい、うちなんかもう遅すぎるぐらいって、遅かったそうですね、うん、でけどここまで来れるっていうのがすごいですよね、もうここもうなんかわからんけどな、その登録者はめっちゃ僕も最初気にしとったんですよ、おうおう登録者が全てやみたいな考えたんですけど、おうおう結局なんか登録者を上回る視聴数がやっぱ大事やなって気づいて、おうおう、いや俺もそう思う、俺もそう思う、で視聴回数がやっぱ結構登録者超えるじゃないですか、ヤングさんって、おうおうおう超える超える、それがマジですごいです、おうおういやなんかまだ全然そのパチンコっていうその材料は一緒やけど全然違うじゃないですか、そうね、そうね、だから遅咲きでめっちゃここまで行くのすげえなと思って、あーあーあー、だからシンプルに力あるんやなっていうのは見てましたね、ありがたいですけど、すごいっすよ、照れちゃって、照れちゃって、照れられない、 YouTuber さんで褒めていただいて、バカにするんじゃないか、本当嬉しいな、なあ、ありがたいことですよ、うん、本当、ありがたい、いや
やでも面白い話もいっぱい聞けて、うん、いやっていうか親近感がめっちゃ湧きました、ね、あ、前ですか、初めの本当やな、確かにな、もう全て、いやだって養分で借金まみれになってな、うわーって言って離婚されとるぐらいやからな、いけんやつやぞ、ただの、そうっすよ、ほんまにそうなんですよ、ほんまにやばいです違う、親近感や、一緒やってさ、お俺のがそうですよ、お前こういう間柄やぞ、確かにね、そうなんですよ。ということでね、楽しいお話が伺えたということで、はい、とにもかくにもね、生き残っていきましょう。はい、生き残る、それがこれ、これがもうあのちょっと点足りてないけど、はい、これがもうやっぱ最大のテーマですから、はい、ね。ということで今回は珍しいお客様和さんにおいでいただきました。ご視聴本当にありがとうございました。失礼します。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録お願いいたします。面白かったらいいねボタンもお願いします。社員一同の命運がかかっております。ぜひまた見てください。